チャンネル登録者様9000名突破、ありがとうございます。こんにちは、元登山店店員でロングトレイルハイカーの高倉です。いつも動画をご覧いただきましてありがとうございます。皆様いかがお過ごしでしょうか。健康第一で楽しく暮らせておられますでしょうか。私は引き続き元気に楽しく生かしていただいております。ダンボールの盾、こちらもいよいよ9枚目となりました。チャンネル登録者様が9000名を突破ということで本当にありがとうございます。皆様のおかげで楽しく継続することができております。こちらの動画では初期から応援していただいている皆様に感謝申し上げるとともに、最近登録いただけた方向けに今後の更新予定やチャンネルの内容、木の盾についてお話をしていきたいと思います。ありがとうございます。説明しよう。ダンボールの盾とは、チャンネル登録者様1000名様ごとに高倉が勝手に自作している非公式な感謝の印的な盾である。チョコボの不思議なダンジョン2のようにだんだんランクアップしていく予定です。木の盾、銀の盾、金の盾、応援よろしくお願いします。一つライフハックですね、豆知識なんですけれども、スッパムーチョですとかカラムーチョあたりの段ボールはこの段ボールの盾を作りやすいサイズになっていますので、もしこれから段ボールの盾を作ろうと思われている方はぜひスッパムーチョですとかカラムーチョの段ボールを使ってみてはいかがでしょうか。今後の更新予定についてお話をさせてください。こちらの YouTube チャンネル高倉屋は山と旅、アウトドアをテーマにしたチャンネルになっております。山の名品紹介続けていこうかなと考えております。モンベルの寝袋であったり、アークテリクスのソフトシェル、またリクエストをいただいておりましたおすすめのソフトシェルパンツなんかも紹介してまいります。登山の Q&A というコーナーをやっています。皆さんからお寄せいただいた登山ですとかアウトドア関連のお問い合わせに自分の経験ベースでお答えさせていただくというものになっております。自分は昔アウトドアショップで働いていたんですけれども、そこで得た知識ですとか、またメーカー本社で働いていた時に学んだアウトドアの歴史ですとか素晴らしさ、またシーズンガイドを経て身についた技術ですとか、世界の山旅を経てこう実際に目の当たりにしたスルーハイカーたちの知恵ですとか工夫ですとか、そういったことを織り交ぜながら動画を作っていますので、ちょっと変わった、一風変わったテイストでお楽しみいただけるかなと思います。山ですとか旅、アウトドア、ロングトレイル、キャンプ、お好きな方はぜひチャンネル登録よろしくお願いいたします。年末に行った高倉屋の奇妙なライブ配信がちょっと好評だったのでまた考えています。次のライブ配信はアウトドアあるある言いたいライブということで、皆さんからいただいたお題に対して自分がアウトドアあるあるを108個言うっていうお題考えておいてください。じゃあね、これ飾りたいと思います。どこにしたらいいんだろうな、ちょっと配置を考えてなかったからな、とりあえずここに置こうか。次は木の盾です。